変わった場所を選んだな。何か理由があるんだろう。芸術が好きなんだろう。こういう場所がお好みかと思ってな。ウィッチャーが芸術を介するとはな。悪いが信じられん。こうして会えたからには何か収穫があったんだろう。三つ目の願いを叶えたぞ。このバラがあのバラだとなぜわかる。さっきオクセンフルトの市場で買ってきたかもしれない。よく見てみろ。イリスから渡された。この世と彼女を結びつけていた最後のものだ。何？彼女は二度と一緒にならない決心をしたんだ。このバラは別れの象徴であり、お前への罰でもある。俺はそれだけのことをした。イリス、なんでこんなことに。あの時どんな結末になるか分かっていれば。何が起きてるんだ。まるで焼けた鉄を胸に突き刺されたようだ。待たせてすまなかったな、諸君。皆が集まってくれて嬉しい。気分はどうだ、フォン・エベレック。胸が少し軽くなったか。オーディブ、狙いは何だ。何だとは何だ。お前の魂だ。忘れたのか。契約では魂を取れるのは三つの願いを全て叶え、そして共に月の上に立った時、そう約束したはずだ。なんだと。そんな契約では。月はあそこだ、あれだ、ここには。お前の望みは叶えてやった。この月の上で契約は満了したわけだ。引き物を騙したんだ。いや、まさか。それでは、お前の魂をいただく。これで終わりだ。いつかまた会おう。お前とはいつでも素晴らしい仕事ができそうだ。印は消してくれるんだな。消してやろう。ほら、さあ、お前が決めた報酬を聞かせてくれ。お前からは何も欲しくない。本当にいいのか。俺は何だってできるんだぞ。後悔はしない。ではな、オーディム。